しい。ほらほら。生き残っております。イエーイ。あ、なにこれ。富士山？なんだろう。ここです。外です。じゃあね、始まるよ。今日はこれがあります。さあ、何ができるでしょう。こちらで風船を作っていきたいと思います。イエーイ。風船といってもただの風船ではありません。用意するもの、今のこちらとこちらのキラキラも用意してます。と水。お水。これぐらいの、これぐらい？そう。これぐらいの風船を作りたいと思います。イエーイ。こちらを1本全部出しちゃいます。今回はこちらのストローは使いません。いいよ、出して全部出してね。ブチュブチュブチュって。これ何？粘土みたい。スライムみたい。粘土スライム。この香り。ちょっと臭い匂いだよ。遊んでみた。あ、できた？全部みんな出せましたか？飴みたい。出せました。出せましたね。飴みたい。そうしたらそれを均等にぺちゃん平らにやるの？平らにして。ぐっと。これぐらいでいい？もうちょっと大きくなる？ちょっと大きいかな。もうちょっと大きく？じゃあできる？せいちゃんも綺麗にできてる。やって丸めて。そしたらこの中の好きなものを入れてください。はい、星。これにしました。これをどれぐらい？これがいいかな。いいってて。私これぐらいでいいの？いっぱい入れた方がね、綺麗になるよ、きっと。全部？お、綺麗。綺麗。綺麗、星。星綺麗。できましたか？できました。いいんじゃない？じゃあなんかピザみたい。これがどうなるのでしょうか？ちなみにだね。いここちゃんの失敗してこんなに小さくなってしまいました。今度私の。はい、今ちょっと蛇口でやってみたんだけど、はいいことを思いついて、これでやったらどうかと思いまして、こちらを持ってきました。ここにつけましょう。ゆっくりやってみて。いいよ。水半分、空気半分だね。いいよ。いいかな。いい感じ。できた。ちょっと触ってみる？いいんじゃない？じゃじゃーん。リココちゃんよりうまい。上手。リココちゃんめっちゃちっちゃいけど私大きい。あれ、赤が全然見えない。なんか水が出た。出てきちゃった。見てますね。これもちょっと固まる。失敗です。さっきね、これ見て。試しに作ったやつ。どうですか？いいよ。でもまだあるから。ママ見て、こんなちっちゃくなってる。あら、失敗。残るわ、私だけ。やるよ。はい、やるよ。でもこれぐらいでいいの？やばいです。これはやばい。一箇所しかできてない。これぐらいでいいの？何？嘘、失敗？ナス、綺麗なナスができた。成功じゃんこれ。なんかそれはそれで綺麗かも。電球ボトルだ。電球みたい。イメージと違うけどこんな感じ。ナスになります。はい、続いてここみちゃんのこちらでやってみます。はい、ねりねりしてやってみます。今度こそ頑張るぞ。いいかな？ゆっくりやってみるの。こっちから来た。こっちから来た。ナスまたこっちから来た。またナスの出来上がり。こっちから来たよ。でもずっとやったらできる？来る？私これ途中でやめちゃったんだ。そういうことだ。いいかも。いい感じ。できました。ごめんね。こちら。でも
ママこれもやってみる。入れてなかった。こんな感じですよ。こんな感じ。こんな感じ。成功。よし。あ、いいんじゃない？よいしょ。よいしょ。あ、いいんじゃない？いい。成功でーす。やっやったたー。はい、できたできたー。できた綺麗。ー。すごい、これが一番最初。どうでしょうか。はい、こちら。なにこれ。富士山？なんだろう。富士山の反対バージョン。富士山の反対バージョン？わかんない。入れるよはいはい。ペペボール結構いい方じゃない？ピルプルロール成功じゃないこれ。いつも。ほら。やったすごい大きいのできた。イエーイ、めっちゃ気持ちいい。ほらほめっら。ちゃ大きい。めっちゃ大きいのできたじゃん。これもまだあるよ。生き残っております。ヨーグルトミリイエーイ。やったー。やったね。大成功。私も大成功。私もぷよぷよボールやる。やったイエ出てた。イエーイ。ーイ。もっと作りたかったんだ。あ、作れた。ぷよぷよちゃんが。残念。一番大きくできたのに。せーの。お、いいね。お、いった方じゃない？いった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 。いったよ。やったどうですか？ー。いい。いいね。じゃあやるよー。はい。よいしょ。どうですか？あ、いいんじゃない？綺麗綺麗綺麗。めっちゃ綺麗めっちゃ綺麗。水玉みたい。うん。ほら、あ、綺麗。水玉みたい。はい、どうでしたか？すごい。思ったよりなんか難しかったけど、作ったら綺麗だなと思った。そうだ思ったよりね。失敗が多かったんだけど、うん。一個だけ成功したのがあってよかったね。よかったね。よかったね。うん。それを見ね、いろんなキラキラのを入れるとね、うん綺麗にできると思います。今日のところはこの辺で、今日のニャーニャーじゃんけん、最初はグーじゃんけんぽい。負けた人はグーだよ。チャンネル登録はこちらのボタンだよ。みんなで押してみよう。3、2、1、ポチ。押せたかな？ポチポチ押せてるよ。ポチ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 。こちらの動画を